ミニバーベキューグリルヒラッチ、これですね。ちょっと開けます。裏はこんな感じ、ですね。ほい、まずはやっぱ意外と小さい。いいね、いいサイズだね。足、土台がちょっと油ついてる。オールステンって書いてありましたね、確かね。いいね、超薄い。なのに全然もうやっぱこんぐらい薄いから超軽いですね。でこれに足をつけたい。ちょっと取説読んでないけど多分こうだな。であれ逆、あ、これ多分足が、そうか、これが外だな、きつい方が。いや結構きつい、こっちか。ちょっと取りつつ、日本で初めての A4 サイズなんで、そう、種類やっぱあるんですね、2種類。これが今回、ブリッジ付きっていうのを買ったんで、これ最後つけるんだけど、まず足つけないといけない。あ、これでいいんだな、きっと。あ、いいね、なったなった。はい、これでこれをつければ、これたわんでる、結構なんかこんな歪んでんじゃんって思うんだけど、手で膨張した時にクッションで受け止めてくれるんですかね。多分周りをぐわっと、たわんでないとガチにこっち来ちゃいますからね。ここで吸収してくれ、こう多分広がる。でこれはブリッジ付きだもんで、これちなみにここは切り欠きがなんかこう掃除とか引っ掛けたりできるのか、なんか機能があるらしい。これをここに、そして結構きついな。あれ、こんなきつい、こんな広がる、あれなんだこれ、いいのか、こうか、結構広がるんだ。結構ギューってなった時にこれでストッパーがかかるっていうことだ。ここが結構余裕でほっとくとこんぐらいだけど、これでギュッてかなり上から力がかかってもこれで伸びないんですよ。これで網をつければこれバッチリですね。全然ぴったし A4 と、これ A4 の紙なんですけど、なんかですね、でバービー取れるやつかな、こんなのついてました。そしてOK。 一応このケースも多分収まるんでしょうね。サイズ感ですけど、これペットボトルあれですね、こんな感じ。ちょっとひどいな。あれば結構ガサガサも全然多少ぐらつきしますけどありますからね。しっかり足が切ってブリッジ取ってるんですけどね、つけとけば余計に大丈夫。一応オールステンダムのサビとかもね安心って。でこれしまうとでバシャンって閉まりますね。開けるときも楽ですよね。これでもうクロスしてつけちゃえばもう開きますからね。しまうときはもう本当にパシャッとして
け若干やっぱ厚みが出ちゃうのかな、ヒンジで。足が引っかかってるのか、足も取ってあげればピシッときます。ほぼこんな 2mm ぐらいですね。 1mm、1mm、2mm ぐらいまで細かくして、こっちの部分がヒンジのところで 1.2 センチぐらいで、こういう風になるのでちょうどいいですね。これなんかね、しまうときにこうするといいとかって、切りかきをここにして切りかきをはめて、こっち側にフックでパチッと引っ掛けてあげると、まあ動いちゃうんですけどね、まあ厚みが出ずピシッとこの範囲内に収まる。ほんと A4 ぴったし。ここの足の部分が若干出るぐらい、出ても2センチ3センチぐらいですね。で重みをこれで約1キロ900何グラムこれ入れて、これに入れて、ぴったんこですね。網とあれを若干仕切りがちゃんとついてるんで、こっちの方に入れてあげれば本体と、網だけちゃんと清潔に。でもないな、ぴったんこ入んないですね。こっちここがほんとぴったんこだ。これ絶対入りそうだけどな、斜めだからか。でも超きつい、ガサって入れちゃいますね。どうせ本体もね折れちゃうと思うんで、網も焼き切ってあげれば裏感もないと思うし、いいですね。パチッと見てあげれば、シール入ってるけど、これでバッチシ収まりました。いい。